れ、今って8時？いつもより早起きしちゃったな。昨日は思ったより作業が早く終わって、それで、あ、そのまま寝落ちしちゃったんだ。ってほっぺにノートの跡ついてんじゃん。うわ、最悪だ。電話？こんな早くから誰が。って、うん、あ、みずき、久しぶり。ねえ、今日って学校来ないの？学校？え、でも今日って土曜日だよね。あー、やっぱり忘れてたか。忘れてたって何？今日なんかあったっけ？今日はうちの学校の文化祭だよ。あー、文化祭か。そういえばそんなのあったね。もう水木らしいな。クラスの準備は終わっちゃってるからやることないけど、出し物とか模擬店たくさんあるし、顔出してみたら。へえ、それじゃあ僕も。あ、でも。また変に注目されて、いろいろ言われたら面倒だな。せっかく誘ってくれたアンには悪いけど、今日は。あ、今日は仮装してる子もたくさんいるんだよ。2年生は演劇やるところ多いから、その衣装もすごくってさ。よっぽど派手な格好してないと、今日の主役になるのは難しいかもね。そうなんだ。アン、僕に気使ってくれてるな。今日なら大丈夫だよって。それなのに僕があれこれ引きずるのはちょっとかっこ悪いよね。そんじゃ行ってみよっかな。いろんな衣装見られるのも面白そうだしね。じゃあ決まりね。午前中は店番してるから教室で待ってるね。わかった。じゃあまた後でね。ありがとう、アン。文化祭か。ちゃんと行くのはあの時以来かな。ってぼーっとしてたらお昼になっちゃうよね。早く行く準備しよっと。やっほー、アン。あ、みずき、待ってたよ。って何その T シャツ。ああ、文化祭のクラス T シャツだよ。クラスのみんなで作ってお揃いで着てるの。確かみずきの分もあるよ。持ってこよっか。僕はいいや。人多いから着替えるところ探すのもめんどくさいしね。そう？まあ別にいいけど。それじゃあ早速文化祭回ろう。へえ、どこも結構にぎわってるね。アンの言ってた通り模擬店もたくさんあるし。うん、うちの学校の文化祭って一般の来場者も多いみたいだよ。あ、あそこで売ってるわたあめすっごくかわいい。買おうよ、アン。いいね、行こっか。はあ、模擬店たくさん回れたね。お腹いっぱい。そうだね。さて、そろそろクラスの方にも。あ、アンちゃん。あ、小羽根、来てくれたんだね。来られないかもって言ってたからびっくりしちゃった。予定が思ってたより早く終わったの。あ、もしかして君ってアンがいつも話してるあずさわさん？そ
そう、私の大事な相棒。はじめまして、あずさわ小羽です。はじめまして、僕は秋山瑞希だよ。よろしくね、小羽ちゃん。はい、よろしくお願いします。そうだ、せっかくだし3人で文化祭回らない？一緒に。そのあ、もしかして小羽ちゃん、僕がいるから緊張してるのかな。わざわざ一人で来たのもきっとあんと文化祭回りたかったからだろうし。それなら。あ、今あっちの方にいる担任と目合っちゃった。僕、受けてなかったテスト受けろって言われてるんだけど、サボってるんだよね。僕しばらく隠れてるから二人で回っててよ。あん、また後でね。ちょっと、瑞希？行っちゃった。うん、追いかけてこないみたいだね。そんじゃ、一人でブラブラしようっと。演劇に、映画に、クラスの出し物もいろいろあるんだな。どれから見てみようかな。それにしてもみんなクラス T シャツ着てるな。制服のままだと完全に浮いちゃってるかも。でもま、浮いてるのは今更かな。え、何今の笑い声。上にある空き教室からっぽいけど。うん、どうせ暇だし見に行ってみようっと。翼くん、プロポーズのシーンなんだけど、もう一度一緒にやってみないかい？この劇の重要なシーンだから、本番前にここだけ確認した方がいいと思うんだ。確かにそうだな。念には念を入れてこそスターだからな。じゃあ、僕は相手役をやろうかな。膝をついて、右手に持った剣は後ろに、左手をやりやすく差し出して、うん、いいね。そのままセリフを言ってみて。ああ、ジュリエット、僕の太陽、どうかこの僕と結婚してほしい。ロミオ、それならばその名を捨てて私を取ってちょうだい。ジュリエット、すごく良くなったね。これで本番もはっきりだと思うよ。ああ、助かったぞ、カイト、ルイ。必ず学校中を、いや、世界中を感動の渦に叩き込んでみせる。それは無理でしょ。何を根拠に。ロミオとジュリエットのパロディって聞いて、台本読んでみたらバカみたいに戦うシーンばっかりだし、話の展開も変だし、これでどう感動すればいいわけ。まったく何も分かっとらんな。9人のロミオによる命と真実の愛をかけたバトルシーンはどう考えても感動するだろう。ああ、あの場面は僕も好きだよ。愛するジュリエットのために一人また一人と無残に散りゆくロミオたち、飛び散る血潮、悲痛な慟哭だというのに、見ている者はなぜか笑いをこらえきれない。愛する者を奪い合うという悲劇を、あそこまでの喜劇に仕立て上げた手腕は素晴らしいものだと思うよ。ん？俺は悲劇のつもりで台本を書いたんだが。はっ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 は。あ、
こんな時間、クラスの模擬店手伝いに行かなきゃ。そっちももうすぐ本番なんだから準備したら。あと一緒にショーやってるんだから恥ずかしい演技しないでよね。この俺がそんな演技をするわけあるか。ネネは心配してくれてるんだよ、司くん。あの変な笑い声はこっちから。あ、あの空き教室にいるのってルイ？一緒にいるのは同級生かな。なんかすごく楽しそうじゃん。昔と違って表情が柔らかいっていうか。あ、そっか、ルイは仲間ができたのか。じゃあ声かけるのはやめておこうかな。お、このクラスはお化け屋敷やってるんだ。飾り付けよくできてるな。こういうのエナとか結構ビビりそう。真冬は怖がったりしなさそうだけどね。奏はどうだろう。驚いたとこちょっと見てみたい気もするけど。なんて、なんでみんなのこと考えてるんだろう僕。でもこういうのはやっぱ友達と入った方が楽しいよね。エナが来てたらいいんだけど、あっちは定時制だしめんどくさがって来てなさそうなんだよね。いっそのこと奏とか真冬を呼び出してみるとか。でもあの二人も来なさそうだよね。ニーゴのみんなで文化祭回ったらどんな感じなんだろうな。ああ、時間になったら戻る。じゃあ任せたぞ。東雲？東雲ってもしかして。待たせたな、トウヤ。いや、俺も来たばかりだ。秋田のクラスはお化け屋敷だったか。ああ、俺は受付だけだけどな。トウヤのとこは確か綿あめ屋さんだ。ファンシーな綿あめを売っているんだが、作ってみるとこれがなかなか面白い。そういや前に写真見せてもらったな。しかしファンシーね。お前が作ってるところ想像できねえな。あ、そういえばアキト、見たい催しがあるんだが、よければ一緒に見ないか。見たい催し？なんだ。東雲でアキト。ってことは、違ってるかもだけど話しかけちゃおっと。なんとなく似てる雰囲気あるし。ねえねえ、そこの君。お、もしかして君ってエナの弟の東雲明人くんじゃない？え、エナは確かに姉だけど。本当に？ビンゴー。弟くんも神候だったんだね。しかもあのお化け屋敷のクラスの子ってことは僕と同じ学年だよね。同い年なんて知らなかったな。エナってば教えてくれればよかったのに。それで君は一体？あ、僕は1年 A 組の秋山瑞希。エナとはまあそれなりに深い仲って感じ。あ、隣の君は？1年 B 組の青柳東也だ。じゃあ東也くんだね。2人ともよろしく。ところで弟くん、今日ってエナは来てないの？弟くん、姉貴がどうしてるかなんて知らねえよ。いつも通りまだ家で寝てるんじゃねえか。ああ、やっぱそっか。
来てるなら一緒に回ろうと思ってたんだけどな。しょうがない、一人で回るか。体育館とか行ったらなんか出し物やってるかな。秋山だったか。誰かと回りたいなら一緒に来るか。え、もうすぐ俺の先輩がクラスで演劇をやるから見に行こうと思っていたんだ。よければ一緒にどうだ。ああ、お前が言ってた見たい催しってそれか。つうか、その先輩ってどうせあいつだろ。お前が前に紹介した司先輩。ああ、なんと今回司先輩が台本を書いて主役も務めるらしい。へえ、面白そう。劇とかあんま見ないし見てみたいな。あ、もちろんお邪魔じゃなかったらだけどね。司先輩の勇姿を見る人数が多い分には構わない。アキトはどうだ。まあ別にいいけどよ。あいつの演劇ね。やった、ありがとう弟くん、トウヤくん。それじゃあ早速レッツゴー。おい、腕引っ張るな。あとその弟くんってのは、うわっ。おお、人かなり集まってるね。きっとみんな司先輩の演劇を楽しみにしていたんだろうな。そうか。それにしてもロミオ・ザ・バトル・ロイヤルってなんだよ。タイトルからして B 級じゃないか。まあタイトルだけじゃまだわかんないし。あ、せっかくだし一番前に座ろうよ。ああ、そうだな。そっちの方が司先輩の演技がよく見える。トウヤ、お前めちゃくちゃ楽しそうだな。そうか。バトルシーン？何するんだろう。わからないが、司先輩のことだ。きっと何かすごいことをしてくれるに違いない。すごいことね。すぎる。やはりこの僕、最強剣のロミオこそ最強。君たちにロミオを名乗る資格はない。なにこれ、わけわかんねえ。この僕に勝とうなど1億光年早い。あの世から出直してきたまえ。あれ、1億光年って距離だよね。間違ってない？いや、台本を書いたのは司先輩だから、きっと深い意味があるに違いない。いや、絶対違うだろう。さあ、このままバッタバッタと敵を倒して愛しのジュリエットを迎えに行こうじゃないか。はあ、頭いて。はあ、笑いすぎて疲れた。ほんと意味わかんなすぎてやばかったね。9人のロミオが最後の1人になるまで戦うってとこまでは予想できたけど、まさか最後宇宙に行って概念存在になるとは思わなかったな。あ、
あの主役の人が東野くんの言ってた先輩、なんかいろんな意味ですんごい存在感ある人だったけど、とても深い話だった。え？一見するとコミカルな展開の中に哲学的な示唆が感じられた。ラストシーンであの曲を BGM にしたのも何か意味があるんだろうな。さすが司先輩。ねえねえ、もしかして東野くんってなんか強い催眠術でもかけられてる？そうじゃねえとは思うんだが、この際だから聞くが、どうして東野はそんなにあいつを尊敬してるんだ？前はお世話になってる先輩だっつってたけどよ。ああそうか、アキトにも詳しくは話してなかったな。司先輩は俺の恩人なんだ。恩人？ああ、司先輩と俺は親同士が知り合いだったこともあって、小さい頃から一緒に遊んでいたんだ。そんな昔からの知り合いなのか。それでアキトは知っているだろうが、俺は小さい頃から父親にクラシックの英才教育を施されていた。だが父親の指導はとても厳しくて、平日は朝早く起きて練習、学校から帰るとまた寝るまで練習、休日になると朝から晩までピアノとバイオリンを弾いていた。俺は中学に上がる頃、とうとうその生活に耐えられなくなって逃げ出したいと思うようになったんだ。そんなに厳しかったらそうなるよね。それでも俺は時間と情熱をかけて指導してくれた父親の期待を裏切るのが申し訳なくて逃げることをためらっていた。だがそんな時、司先輩が言ってくれたんだ。お前の人生なんだから、お前がやりたいようにやればいい、嫌なものは嫌と言っていいと。あいつが？その言葉に俺は背中を押してもらえた。そしてそのおかげで俺はクラシックをやめてアキトと出会うことができた。あの時の司先輩の言葉がなかったら今の俺はいない。だから司先輩は俺を変えてくれた恩人なんだ。なるほどな。それなら俺も感謝しねえとな。変えてくれた恩人か。僕もいろいろ助けられたっけ。そうだ、司先輩に劇の感想を伝えないと。あ、じゃあ教室入ってみる？ちょうど片付けも終わったみたいだし会えるんじゃない？ああそうだな。じゃあ後のことはよろしく頼んだぞ。俺は次に行かねばならん。あ、司先輩。おお、東野、よく来てくれたな。さっきの劇とても良かったです。特に。ああすまん、急ぎの用事があるから話はまた後でだ。じゃあな。ああ行っちゃったね。あんなに急いでるってことはなんか他にも出し物やるのかな。劇の感想をしっかり伝えたかったんだが。そうだ、電話を。ダメだ、留守番電話になっている。まあ校内うろついて探してみればいいんじゃねえか。あんなにうるせえんだしすぐ見つかるだろう。そうだな、すまないアキト、助かる。しかし
あっという間にどこかへ行ってしまったな。どう探したものか。じゃあ僕も手伝おっか。え？だが秋山にそこまでしてもらうのは気にしないで。他にもいろいろ回ろうと思ってたから、そのついでだよ。それに一緒に劇を見ようって誘ってもらえて嬉しかったからさ、そのお礼だと思ってよ。そうか、助かる。じゃあここで一旦解散して、先輩見つけたら東也くんに連絡してって伝えとくね。じゃあまた後でね。おい秋山、一緒に探すなら連絡先くらい。ったく、今日は忙しい奴らばっかりだな。しかし秋山って名前、前にどっかで噂になってなかったか。そうなのか。まあいいか、俺たちも探しに行くぞ。どうや。司先輩。見つからないな、司先輩。ん？って噂のシューティングゲームだよね。すごいな。僕も今度ソフト買ってやってみようかな。じゃなかった、司先輩、司先輩。やっぱ見つからないな。目撃情報はたくさんあるのに、ありすぎて見つからないなんて。なんか楽しそうだから来ちゃった。教室に僕の分もあったんだけど、着替えるのもめんどくさいし、いっかなって。ちょっと人探しててさ。二人で楽しんできてよ。それじゃあね。お揃いはダサいか。そんなのお揃いになれるから言えるんだよ。わあ、本当に屋上からだと文化祭の様子がよく見えるね。ありがとう、ルイ君。
どういたしまして。これくらいならお安いご用さ。でも、よかったのかい？ルイ君も何かクラスですることがあったんじゃ。いいや、特にないよ。個人的にこういうイベントごとは大好きなんだけどね。僕の提案はクラスのみんなにはちょっと過激みたいなんだ。こういったものはやはり相性が大事だね。そう考えると僕はいつも片思いをしているようだ。そうか。そんな顔をしないでほしいな。今はもう僕の思いに応えてくれる相手がいるんだ。それは司君たちのことかい？もちろん。よかった。君たちがそういう風に笑ってくれると僕たちも嬉しいよ。いつもありがとう、カイトさん。だけど昔はこんな風になるなんて思いもしなかったよ。僕はこのままずっと一人でショーをすると思っていた。観客さえ笑ってくれるなら誰かに理解される必要もないと本気でそう考えていたんだよ。僕のやりたいショーは一人ではできないのにね。おや、足音だ。誰かが来るみたいだよ。あれは…ああ、僕の仲間だよ。仲間？心の友、とでも言うのかな。少し、話をしてきてもいいかな。ああ、もちろんだよ。それじゃあ僕はこれで。またね、ルイ君。また次のショーで、カイトさん。うん、あれ、そこにいるの、ルイ？やあ、屋上で会うなんて、あの時以来だね、水木。なんでルイがここにいるの？水木こそ、まさか文化祭に来てるとは思わなかったよ。もう、また僕の質問に答えてないじゃん。そうだね。とはいえ、ここにいることに大した理由もないさ。僕は、ここから見える景色を見に来ただけだよ。僕は、ここから見える景色を見に来ただけだよ。どうしたんだい？狐につままれたような顔をして。別に、初めて会った時と同じセリフ言ってるなーって思っただけ。おや、そうだったかな？表情は全然違うけどね。ん？ところで、ルイ、司って人がどこにいるか知らない？あの人、ルイの知り合いだよね。今日も一緒に喋ってたみたいだし。司君？水木も知り合いなのかい？知り合いっていうか、知り合いの知り合いかな。ちょっと用があって探してるんだ。あいにくだけど、僕にはわからないな。司君は、突然やってきては辺りをかき回して消える。嵐のような人だからね。確かに。あの司って人、じっとしてなさそうだよね。さっき、あの人が主役の劇を見たんだけど、内容も演技もはちゃめちゃすぎて、意味わかんなかったよ。だろうね。司君は四六時中突拍子もないからね。ねえ、ルイ。さっき、空き教室で練習してるルイを見かけたんだけどさ、すごく楽しそうに見えたよ。ああ、司君とネネと練習をしていた時かな。中学の頃は二人でこうして屋上でぼーっとしてる時間が多かったけど、今はルイも普通に楽しくやってるんだなって分かって安心したよ。
誰？おや、こんな辺鄙な場所に他にも観客が来るとはね。観客？っていうか、僕が先にここにいたんだけど、後から来といて何？ああ、そうだったんだね。それは失礼。名乗り遅れてしまったね。僕は上白類。上白？ああ、あのよく噂になってる3年の。知ってもらえているなんて光栄だね。君は？さあね。そうか、仕方ないね。まあ、これも何かの縁だからよろしく。2年生の秋山瑞希くん。なんで知ってるのにわざわざ聞いたわけ？それはもちろん君の口から聞きたかったからだよ。変なやつ。よく言われるよ。それで先輩は屋上に何しに来たの？僕はここから見える景色を見に来ただけだよ。文化祭の日にわざわざ？ここから見えるのなんて、みんながバカみたいに騒いでるところだけでしょ。そうだね。でもそれがいいんだよ。みんな楽しそうだろ。それぞれがそれぞれの作ったショーを楽しんでいる。よくわかんないけど、楽しそうだって思うならあっちに行けばいいじゃん。そうだね。そうできたらいいんだけどね。はあ、変なやつなのはお互い様かもね。あ、またいる。やあ、瑞希くん。今日は遅いじゃないか。もう3時間目だよ。いや、だからなんでいつも待ってるの？僕たち何も約束してないでしょ。うん、今戯曲を読んでいてね。また僕の質問に答えてないし。いやいや、今日は答えているよ。この戯曲はある人物をひたすら待ち続けるという話なんだ。だから僕も君を待っていれば登場人物の心情により近づけるんじゃないかと思ったんだよ。その戯曲って面白いの？ズバリ、人によるね。そんなのどんな話だってそうでしょ。この戯曲は特にそうなんだよ。分かりやすい結末はなくて、解釈は観客に委ねられるんだ。そういう話嫌いじゃないけど、先輩ってそういうのも読むんだね。どっちかっていうと面白いショーをやりたいんじゃないの？そうだよ。だからいろいろなものを見るんだ。面白いショーを作るためにね。面白いショーのためにいろいろなものをね。じゃあここに来るのもそういうこと？え？僕みたいなのと話すのが面白いショーを作るためのいいネタになるのかなって思って。うん、そうだね。確かに君はいいネタになっているよ。でも僕にとっては誰だってショーのネタだ。君に限らずね。あっそう。思うに僕はこういう風に何でもショーを中心に考えてしまうところがいけないところなのかもしれないね。とか言っておいて直す気はないんでしょ。もちろんさ。そのせいで一人になってるとしても？一人、そうだね。孤独はそこまで悪いものじゃないんじゃないかな。え？孤独は僕にいろいろなものをくれたよ。たくさんのショーを見る時間に、さまざまなアイディアを考える時間に、
それに屋上にいる孤独な仲間もね。孤独なのに仲間って矛盾してるでしょそれ。確かにね。孤独な仲間か。そのうち孤独じゃない仲間も見つかるのかな。さあどうだろう。それは神のみぞ知るだよ。神様ね。どっかにいるのかな。どうだろうね。ああそれなら4時間目の終わりまで一緒に待ってみるのはどうだい。じゃあそうしよっか。どうせ僕たち暇だしね。ルイにはちゃんと仲間ができたんだね。あの司って人とか、あと一緒にいた女の子とかさ。ああルイに先越されるとはな。絶対僕の方がコミュ力高いのに。瑞希にもいるんじゃないかい、新しい仲間が。え、なんでそう思うの。演出家としての勘かな。何それ、僕にはそんなの。仲間って言うとちょっとしっくりこないけど、でもそんな感じの人たちに会うことはできたかもね。そうかい。だからなのかな、嫌なこともたくさんあるけど、今はここから見える景色もそんなに嫌じゃないよ。ならお互いいい人間に出会えたようだね。とはいえ、せっかくの文化祭なのにこんな場所で油売ってるところとか、昔と全然変わってないんだけどね。ん？なんか校庭に人が集まってきてない？ああ、そろそろ高野祭が始まるんだね。聞いたところ、ダンスをしたりライブをしたりするそうだよ。へえ、高校だとそういうのもあるんだね。ん？足音が聞こえるね。誰かこっちに来るみたいだ。え、誰だろう。あ、いた。瑞希探したよ。スマホ鳴らしても全然出ないんだもん。アン？おお、やっと見つけたぞ、ルイ。はあ、こいつと一緒に探すの、ほんと恥ずかしかった。おやおや、探されているとは思わなかったよ。これって一体。秋山、見つかってよかった。あ、東也くん。さっきはありがとう。実はあの後すぐに司先輩と会えたんだ。じゃあ感想も伝えられたんだね、よかった。だからもう探さなくていいって伝えようと思ったんだが、俺たちは秋山の連絡先知らねえからどうしたもんかと思って。あ、そういえばそうだね、僕もうっかりしちゃってた。で、そこに偶然私が通りがかったから一緒に探してたんだ。っていうか、トウヤとアキトって瑞希と知り合いだったんだね。全然知らなかった。ま、今日知り合ったんだけどな。僕的にはアンと二人が知り合いってのもびっくりだけどね。それはともかく、みんなわざわざありがとね。あ、それでね、瑞希、瑞希も一緒に高野祭行かない？高野祭？でもアンは小羽ちゃんと一緒に。それなら大丈夫。高野祭は上高生徒だけでやるし、小羽はもう帰ったからさ。
っていうか水木ってば、小羽が来たから気使っていなくなったでしょ。そんなことないけど。誘っといたくせに一人で回らせちゃったし、高野菜は一緒に行けたらいいなって思ったんだけど、どうかな。うん、ありがとう。それじゃあ一緒に行こっか。ルイも一緒に高野菜に行くぞ。観客は多ければ多い方がいい。観客？実は高野菜のライブは飛び入り参加 OK らしくてな。ならば俺が出ないわけにはいくまい。あ、もしかしてそれで演劇の後どっかに行ってたの？まあ、飛び入りするためにはいろいろと準備をする必要があったからな。学校中に俺の美声を響かせてやるぞ。聞けばトーヤやアキトも歌えるらしいからな、俺のバックコーラスに任命してやったぞ。歌えるらしいって、あのな、司先輩と歌えるなんてとても嬉しいです。高野菜のライブか。じゃあそろそろ僕の新作装置のお披露目をしようかな。どうせまたろくなこと考えてないんでしょ。あ、そうだ、瑞希の分のクラス T シャツも持ってきたよ。はい、これ。もう人も少ないし、すぐ着替えられるよ。あ、にしてもお前のところの T シャツ、まあまあダセーな。ああ、ちょっとアキト失礼じゃない？まあ確かに僕のセンスとも違うかも。え、瑞希までだからちょっとアレンジさせてよ。昼ならやっぱり可愛く着たいしね。よし、じゃあこれ着て小野菜盛り上がろう。なんだか不思議な感じだな。ずっと屋上からみんなを見てた僕が、こうしていろんな人とつながって。よし、それじゃあここにいるみんなで高野菜に行くぞ。全員俺に続け。うるさ今から装置の準備をすればライブに間に合うかな。そうか、司先輩のバックコーラスか。はあ、めんどくせえな。こうやってみんなと騒ぐのも悪くないなって思えるなんて。ほら瑞希、行こう。うん、今行く。昼だな。僕にとっては朝だよ。今来たところだしね。今電車が遅延でもしていたのか。それがさ、自転車が壊れちゃって、だから仕方なく家から1時間かけて歩いてきたんだよ。あ、それは大変だったな。そうだ、かなり長い距離を歩いただろうし、水分補給をした方がいい。何か買ってくるから待っていてくれ。え、ちょっと待って待って、ごめん、ただの冗談だよ。やっほー弟くん。いい加減その弟くんってのやめろ。トーヤのことは普通に名前で呼んでるだろ。でも僕にとってはエナの弟くんなんだもん。お前、俺が嫌がってるの分かっててわざとやってるだろう。へへ。ねえねえ、トウヤくんってピュアすぎない？自転車が壊れて歩いて登校したから遅刻したって言ったら信じちゃったんだけど。
ああ、それくらいなら普通に信じるぞあいつ。僕そんなことしてまで学校来るようなキャラじゃないじゃん。それ自分で言うのか。っていうか、トウヤ君大丈夫？変な壺買わされたり、ぼったくりにあったり、悪い人に連帯保証人とかにされちゃったりしない？それは大丈夫だろ。つうか、相手がいいやつか悪いやつかわかんねえほど、あいつもバカじゃねえよ。信頼してるね。ま、相棒だしな。なんなんだあの噂は。あれ、司先輩だ。そんなに怒ってどうしたの？実はな、俺がルイと一緒に学校を爆破しようとしたなどという不名誉な噂が立っているらしい。何その中二っぽい噂。いくらルイでもそんなこと。ああ、むしろ爆破されそうになったのは俺だぞ。ルイのやつ、火薬は使ってないとしらを切っていたが、俺の前髪は確かにチリチリにされたんだ。ルイ、うちの学校に転校してきてから、いや、司先輩と出会ってから思いっきり羽伸ばしてるな。あれ、トウヤ君じゃん。ってその手に持ってるでっかい袋、ゲームセンターの？ああ、クレーンゲームで撮ったぬいぐるみだ。へえ、トウヤ君も行くんだね、ゲームセンター。ちなみにそのでっかいぬいぐるみは家に持って帰って飾るの？いや、持っては帰れない。だからお姉さんや妹さんがいるアキとか司先輩に引き取ってもらっている。へえ。あ、ということはエナが SNS にアップする写真にたまにゲームセンターの景品っぽいぬいぐるみがいるけど、あれの出どころはトウヤ君だったんだね。ねえねえ弟君、これレディースファッションの記事なんだけどさ、次に来るトレンドの予測が載ってるんだ。セレクトショップの店員的にはどれだと思う？どれだと思うって、この雑誌ロリータ系じゃねえか。俺に答えられるわけねえだろ。いいのいいの、ファッションに興味ある者同士適当に推理し合って遊びたいだけなんだから。ちっともよくねえ、そんな無責任な話できるか。へえ、弟くんもエナと一緒で自分が好きなことにはとことん真面目なタイプなんだ。ほんと似た者兄弟だね。司先輩って病気がちだった妹さんを元気づけるためにスターを目指し始めたんだってね。いいお兄ちゃんだよね。まあそうでもあるな。だがしかし、褒めても何も出ないぞ。これはなんか出てきそうかも。ああ、僕もそんなお兄ちゃんが欲しかったな。司先輩の妹さんがものすごく羨ましいよ。こんなにも頼りになるかっこいいお兄さんがいるなんて。こらこら、そんな羨望の眼差しで見られても俺はお前の兄にはなれないぞ。だがそうだな、お前の頼れる先輩として今日の昼食をおごってやるくらいはできるな。わーい、ありがとう司先輩。ねえねえ、司先輩やルイがいるショーユニットってどんな感じのメンバーがいるの？確か4人だよね。司先輩とルイと、あとはルイの幼馴染のこと。ああ、ワンダーステージにもともといたキャストが1人いる。へえ、その子はどんな子？どうと言われても、演出の見栄えを確かめたいから逆さづりになれとルイが俺に言ってきた時、自分もやってみたいと手を挙げるようなやつだ。
それ面白い。いいな、僕もいつかその子に会ってみたいな。ん？秋山か。最近よく会うな。それはきっと僕が真面目に学校に来てるからじゃない？それはいいことだな。まあ出席日数がやばいから仕方なく来てるだけなんだけどね。そういえば昼は食べたのか。アキトがサッカー部の昼練に付き合っていて今日は一人なんだ。よかったら一緒に食べないか？え、いいの？じゃあお呼ばれしちゃおうかな。